がとう。マユもやってるってことでお弁当を食べていきます。なんで画質綺麗なんだ。私のスマホの画質がいいからですよ。一押し、 ありがとうございます。なんで画質が綺麗なんだって突っ込まないでくださいよ。向かってるよ、待ってるよ。私だって別に画質悪くないんです。スマホいつもの写真見たらわかるでしょ。ゆっくりおいで。半袖半ズボンで外出ちゃダメよ。え、出たんですよ。うわさんはすごいすごい。あ、ひろたかさんありがとうございます。朝からね、炭水化物をね、食べ過ぎたので。ダライヤさんもありがとうございます。夜は炭水化物。なんか今日元気なんですよ。でもね、聞いて、公演終わりにハンバーガー買うんだ。なんでハンバーガーなの？今日は食べ、ずっと食べたいの。今日のお弁当さ、絶対ガーリックライスだからガーリックライス食べません。みんなのために。みんなのためにとか言って。こっちゃんありがとう。ちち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 。私初めて生で見た。たけしさんありがとうございます。初めてね。はい、お隣、え、佐々木先生ダメですよ。まあ、佐々木先生コラボ配信っていうかなんか絶対ダメだよ。隣が好き。あ、あゆちゃんありがとう。嫉妬しますよ。私の好きな桜餅だ。あ、初十の歴公演こんにちは。ありがとうございます。嬉しい、見つけましたよ皆さん。ちょっと今日は楽しい。今日のゆきちゃんめちゃくちゃ元気やでとか言われてる。踊りをね、ちょっとだけね間違えちゃったんですけど、午後は、まあ、楽しくなると思うんですけど。あ、大吉さんくもありがとうございます。気をつけます。ちょっとテンション上がりすぎちゃいました。お、桜餅好きって言ってたので投げました。こうやっていいのかな。いいよ、ね、何がお弁当見せて。お弁当食べていいよ。あ、いいんだよいいんだよいいんだよ。こんにちは、タンタンです。画質が綺麗でしょ。夜公演も頑張ってね、ありがとう。ちょっとね、見ちゃダメ。はい、あ、いい感じいい感じ、いい意味ですよ。いいです。あ、大丈夫だった多分。ここら辺隠せばいい。オッケー。ジュンクレとビンゴが得意よかった。ありがとう。そういう風に言ってもらって嬉しいね。今日はなんかメイクを変えた気がする。たくあんだ、たくあん。サイドの2ステップでバタバタしてたの見てたよ。なんで忘れてるんですか。バレちゃった。そう、なんで忘れてるんですか。マジで楽しくなるとさ、なんかね、今日のお弁当は肉です。肉あれなんですね。でも美味しそうなお肉、ちょっと課題ですね。美味しそうなお肉ですよ。ちょっとサラダ食べよう。オンラインファンミ、ね、桜餅の葉っぱね、美味しいよ。私がメイクはね、色変えた、色変えたっていうか、なんか私毎日適当なんです。はい、ゆき何から食べるの。え、たくあんからもう食べてみ。もう食べたの。食べて。一緒にいただきますしようと思った。いやいやいや、食べました。この人、この人食べちゃいました。いやだって遅いから遅いから、チチチチしてるから、ね、スリムでしたって。あ、皆さんスリムだって。あ、ココリコさんありがとうございます。こんにちは。桜の花びらだ。横のゆきたんが面白すぎるね。え、ずっと喋ってるね。いえ、私楽屋でめっちゃ静かだったよ今日。 え考えて、今日うるさかったの誰だと思う。誰。マユ。ああ、マユはずっと喋ってる。あの人が一番喋るからね。でしょ。まだ18歳なんで、私まだ18歳なんで。お肉でタンパク質を取ります。だからサラダを食べます。動いたら筋肉になります。いただきます。サラダ好きです。今日はサラダの量に対してのドレッシングが大きい。めっちゃ美味しいって。うんうん。昨日前髪ね3ミリぐらい切ったんです。まゆちゃんと比べればだな。食に美味しい。私食めっちゃこだわりありますよ。このお弁当初めて食べました。私も初めて食べる。あ、秋葉原ついた。うん。なんか私さ、変な角度でさ、半分ぐらい映ってるんですよ、こっちに。水見にね。だいぶ問題。まだこっち来てよ。てか、顔がでかいんだよ、そしたら。でかくないの？でかいねん。でも、みゆ前に出てるから。耳が忙しいって。大輔さん、ありがとうございます。桜。みんなお弁当です。オーベルジーヌじゃないです。違います。違う、お肉。今日はハンバーガー買って帰るから、みんな。約束するね。何の約束や。沖縄行きたい。私沖縄ね行ったことないんですよ。修学旅行ってか沖縄じゃなかったの。てか行ってないんで修学旅行。画質いい。ね、ゆきたんの画質なんでそんなにいいの？ん？だからスマホの性能がいいんだ。
ん？何ですかスマホ。14なの？え12だよこれ。ん？私なんか何のスマホ買っても画質いいねって言われるんですよ、なぜか。ごめん早乙女さん、ありがとう。よし、失格します。全然大丈夫ですよ。すいません、大丈夫でした。本当にすいません。さおとめさん、大吉さん、スマホの性能じゃないですか、ね、はやとさん、お肉入ってますね、ありがとうございます。ともたんさん、ありがとうございます。私桜餅好きなんですよ。なんか昨日桜味のソフトクリーム売ってたんですけど食べなかったのを今すごい後悔してる。夜公演、え、昼公演ね、すごいね、ペンライト見えてね、うちわも見えて嬉しかったです。10人負けてるとか言われたけど、私画質分かってません。あ、桜餅ありがとうございます。あ、Wi-Fi の問題だ、み、Wi-Fi 繋げなかった。だからだ。あははは。たけしさん、クリンピーさん、ありがとうございます。容量。うちわとか。盛り上がっておる。え、うるちゃんも入る、嬉しい。みも花道行きたかった。ゆきた花道あるんだ。あるあるある。いいの。ビンゴとか。みも花道行きたかったです。で戻るの大変よ。もうほぼ走ってる、あれ。え、クマのぬいぐるみのとこか。うん。え、オンリートで。うん。あれ？ちゃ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 んのとこ。オンリートで。イエーイ前だよ。うん。あそこ、あそこ家通り過ぎてたところだよね。え、私ほぼ。あ、ゆきたんさん、ありがとうございます。たけしさん、みの方がね、ありがとうございます。先についちゃうから。花道はこっち。こっち。こっちとか言って。うん。上手？上手です、多分。下手？どっち？ん？上手、下手、どっち？上手。上手、上手。合ってる、合ってる。うん。うん。うん。ツーショットね、撮ったんですよ、唯一。ゆる公園の前に撮りますよ。大丈夫、撮るから。ゆきたんとばっかり写真撮る。まずいろんな人と撮るな。うん。私のフォルダ多すぎて。ヘイチェさんと、きなこさんとミヌディさん、ありがとうございます。うちは見えてたよ、後ろまで。うちは見えるんだよね。え、私の早、時間早すぎていけない。いや、だよね、私も時間早い。あ、でも7分8分ありますよ、私も。私も時間早いの怖いんです、今から寝坊しそうで。ニヤからスルーするしないわ。え、してます、フラれた。うん、お手紙ありがとう。読むね。すぐ読む。今日中に読むね。うん、うん。よこら。同い年ですけど。なんだよ、同い年。私の方がまだ年下。イエイ。え、そうなの？見えの方が年上なんだよ、みんな。ゆきたより。見えないでしょ。だからね、お姉さん。結構だいぶお姉さんだよね。うん、いや。6ヶ月ぐらいね。うん、6ヶ月だって半年だよ。いや、5ヶ月だよ。3月で私。そっか。でも約半年じゃん。そういうこと。水飲みたいっていうか飲み物飲みたいんですけど、飲み物にだけた。たまった。苦しい。立てかけてるから違うんですけど、飲めないんですよ。足彦横浜なら近いでしょとか言うじゃん。内緒。近いかどうか。ゆきたんに横浜とか案内してほしい。え？神奈川って横浜だよね。うん？逆。横浜って神奈川。え？神奈川県が横浜なの？うん？うん？横浜が神奈川にあるの。わかる？横浜が神奈川。神奈川県横浜市か。神奈川県 in 横浜市。じゃあ横浜案内して。え？お、そういうことか。そうだよ。そうなるってことだよね。あ、そうだね。横浜案内して。やっぱ私の方が年上ですよ。違う、頭の良さで。そう、なんかさ、神奈川もさ、横浜もさ、よく聞くじゃないですか。だからさ、横浜ってさ、横浜市にありそうな気がしません？私だけ？横浜市で？ん？じゃあ横浜県ってありそうじゃない？ないよ。だってさ、横浜ってさ、めっちゃ聞くもん。横浜ってめっちゃ誰でも知ってるじゃん。だってちなみに英語
私あの終わってなくて、多分全然埋めてなくて、みずみんよりちょっと点数低かっただけだから、ちゃんと埋めたら私の方が上だった。いや、そんな言い訳だよ。聞いて、埋めなかったし。聞いて、あのね、あれ45分で全部だったじゃん、うん、私時計なかったの、うん、で、急に終わらされてたの、うん、だからそれは時間配分が下手。違う違う違う、時間も言われてなかったの、45分ねみたいな。だから何分かも分かんないし、時計もなかったし私の適当に埋めてっただけで、でも それで私にちょっとだけしか勝ってないんだよ。でも1位なことには変わんないからだってそれ以外負けてるんだよ。考えて考えて。でもいや、もうでも以外はないです。でも英語は見るの上でしょ。いや、じゃあもう一回やろ。いいよ、英語だけね。うん、英語とか言ったら本当にさ、今日所長いるからさ、今日所長来ちゃうから言ってたらやるよ、本当にやっちゃうからやめよう。じゃあ次のファンミーティング、ファンの方か、もうあの、あ、学力テストしたら愛ちゃんとさ、やったら愛ちゃんボロ勝ちよ。でもファンの人も交えた学力テストだから、みんなであの大きい会場に集まってテストで、そのこの中から1位を決めますでやろう。どうですか？どうする？高学歴の人いたら。いや絶対いるでしょ、めっちゃ頭いいみたいな。絶対海外の学校行ってた人とかいます。センター試験によって言われる。つら、来てくれますか？それでもみんな絶対テストやだって。センター試験ってみんなで集まるんですか？それはね、センター試験よく分かってないんですけど。え、なんか定期テストの、 あのなんか塾のさ、模試とかあんじゃん、うん、そういう感じ。塾の模試もなんか知らない人いる。え、どういうこと？知らん人いる。いるいる。だって塾って別に友達以外いるでしょ。でもちょっと違うクラスの人とかいるでしょ。でもいる、わかる、わかるはずじゃん。いや、わかるけど塾ってさ、でもわかんないそういう概念でしょっていう話そうなんだけど、わかるよ。私だってあれだよ、初めての人。3校舎同時にやったよ、一緒に3校舎同時に集まってやってたよ、夏とか。英語結構得意ですとかやってるよ。英語、みゆに勝てるか。勝てる勝てる。余裕。すいませんでした。すいません、煽ってすいませんでした。どっかで多いとか言ってる人いるウケる。お肉しか食べてない、さっきから。みゆお肉しか食べるものなくない？サラダとお肉。でもサラダとお肉美味しい。これめっちゃ美味しい。うん、英語みずみレベルかも。めっちゃできるよ。 やばいじゃんそれってめっちゃできるよ。ロンドンがどこ？イギリス。正解でしょ？正解だよね。待って、全然噛んでないのに。分かんない。イギリス、イギリス。イギリスぐらい分かるよ。今マジで大きいお肉を食べちゃって、あのめっちゃゴクって言っちゃった。ああ、誰か叫んでんのはマユちゃん。ワシントンは？アメリカ。アメリカなの？アメリカでしょ。じゃあフランスの首都。フランスの首都？うん。フランスの首都？うん。フランス？ニュー知ってる。いや待って、本当にそういうことでマウント取んないよ。パリ。ああ。うん、ねえ。別に何も答えてないな。じゃああとはハワイの首都。待って、ハワイの首都とか言ってる人いるんだけど、ちょっと待って、助けて。ねえ助けて皆さん、ハワイに首都ってありますっけ？あるでしょ。え？ハワイでしょ？ハワイってアメリカだよ。アメリカのハワイだよ。え、そうなの？え、そうですよね。え、待って待って、ハワイの首都ってほら難問でしょ、ほら。アメリカのハワイでしょ。ハワイって地域じゃないの？え？ん？私別に外国得意じゃないんですよ。アメリカのハワイです。うん？うん。いや、チリさ、授業でやったの中学2年生で最後なんだけど。ごめんけど、私も一緒だからね。高校やんなかった？チリはやってない。一緒なんだ。一緒のくせにさ、ハワイ州とか、ハワイ州がハワイの国になっちゃった。カルデラ。
知ってるさ、チリのさ、用語言ってこうよ。なんでチリなの？カルデラ。やだ。チリとか別にいいでしょ、ね、生きていく上で分かれば。あとなんだろう、エビチリとか。カルデラしか出てこないで、カルデラしか分かんない。なんで逆にカルデラ。三角巣最初はあの可愛いって言ったら三角形になっちゃうやつ。三角巣大好きに。あとなんだろう、完売になっちゃうね。そのまま完売でいいんですよ。願ってる。え、カルデラとさ、三角巣以外になんか亜熱帯リアス式。ああ、リアス式海岸でしょ。岩手県とかにリアス式海岸あるよね。洗浄地、うん、あ、洗浄地懐かしい。チェルノーゼムはね、習ってない気がする。それは何する。カルデラって美味しそう。ミュウと同じ考えの人がいる。言いたいだけやん。どうする、言いたいだけ。フォッサマグナ、めっちゃでかい声です。フォッサマグナ懐かしい。絶対適当なカタカナ言ったらこの人なんか考えちゃうから言ってみ、なんか。カステラ。あとなんだろう、排他的経済水域とか、うん、そこら辺もチリか。え、日付先行線、変更線ってさ、どういう原理なんですか。あ、どういう原理って言われたら難しくない。そういうものじゃん、あれって。あれって誰が決めたの。本州四五線とかでしょ、うん、あれ誰が決めたんですか。なんで世界が決めたってことにしよう。何軸はさ、そこなの。本当にそこで合ってるのかな。太陽そこで合ってるの。太陽の光の加減とかじゃないの。そんな、今検査したら、調査したら違うかもしれん。あ、全然大丈夫です。すいません、めっちゃ被ってるね。全然大丈夫です。大丈夫です。今めっちゃ綺麗に隠れてますよ。 OK。 早乙女さん、ありがとうございます。四国の4県、イギリスが決めたらしい。四国の4県、フィヨルド、懐かしいね。グランドキャニオン、ちょっと四国の4県、高知、佐賀、待って、佐賀、高知、愛知。いや、愛知は違う。愛媛、うん、高知、愛媛と四国ってどこにある。とうん、分からん。と、え、とあるよね。とうどん県もでしょ。島根、徳島、徳島。ああ。あ、待って、すごいコメントが出てた。九州多いなとか言われてる。難しい。え、マジ日本地図って難しいよね。でも私日本地図多分あのね、言われたら書けない。言われても書けないんですよ。関東も知らん。その、あ、関東全部言ってみ。ん？関東言ってみ。いいよ。うんうん。今劇場で関東って何個あるんですか。何個？7個か8個でしょ。なんかさ、なんかどういう、でも言える気がする。言える気がする。いいよ、言ってみ。東京、うん、神奈川、うん、千葉、うん、埼玉、うん、一都6県、うん、一都6県。まあね、どこ言ったか忘れちゃった私が。どこだ。まだある。待って、もう一回言って。はい、東京、神奈川、埼玉、千葉、群馬。だからね、どこだ、今言ってないの。あー、リーさんだ、リーさん。岡部さんよ、岡部さん。ん、岡部さんはどこ出身でしょうか。チクタク。え、どういう形してる。いや、形じゃなくない。いから始まるよ。いなんて届けある。あるよ。待って、マヤってやばい。ほのかやばい。マホピョンさんもだって。みずみんやばくてって言われてる。とちぎ。正解。あ、ゆゆゆさん、ありがとうございます。納豆好きなのに。納豆の出身地、水戸納豆で、水戸
なんでそんな知ってんの？ん？茨城なの？怒られちゃう。怒られちゃうよ。怒んないでください。エイトさんありがとう。スーさん、ココリコさん、マサさん。一般常識ですって。私一般常識はあるんですよ。知ってました？ミートさん。いや一般常識はないとさ生きていけないじゃん。え、じゃあ生きていけますけど。いやだからなんじゃないと。ミートさん。やばい、頭が悪そうや。なんかある？逆に。ん？なんかありますか？あと水見に聞いておきたい質問。一般常識クイズ。九州は多い。北海道の有名なところ？函館とか。函館、札幌、小樽とかかな。あー確かに。小樽知ってる？うん、知ってる知ってる。調べた。えらい。修学旅行行く気だったから調べた。そうなんだ。じゃあ北海道来てたから会えてたかもね。絶対会ってない。出会ってる。もしでもさ、函館行かないと世界の誰かとは出会ってるんですよ。だから絶対にあ皆さんとも出会ってるはずなんですよ。どっかで今まで生まれて生きてきた中で。え、難読漢字やろ。難読漢字。難しい駅名とか出してくださいよ皆さん。どっか駅名、駅名だって、駅舎だって。この人駅舎言われた時さ、調べてるの、あの駅調べるんじゃなくて読み方から調べるらしい。マジ難しい。なんか読めないよね駅って。東京の駅難しくないですか？うん、うんふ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 ん。網走、うん、網走。難しい。北海道のは読めるよ。難しい。みんなくっちゃん。ああ、これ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 、うん、ミスでミスでこのこれこれこれこのきなこさん。なんじゃこれ。せから始まるよこれ。私わかる。なんでしょうか？青雲桜が丘。成績桜が丘。楽しい。これおしゃまんべ。難しい感じ。無理だ。北海道の方がむずいよね。北海道はアイヌ語がねあるから。あ、そうだね。難しいんですよ。お通し、ん？おと、なんだっけ、なんだっけ。え？お、おといネップだっけ、なんだっけ、おといネップだっけ。ネップ？わかんない。おといネップ。登別？登別ってその字だったっけ？蘇我市だっけ？蘇我市って違う人だ。あれ？おといネップだっけ、なんだっけ。ああ、あびこ？あびこって言ってた今。あびこでしょ？目を、目を、おといネップか、うん、ごめん北海道住んでるのに分からなかった。しかもさ、それさ確かみゆさん、うん、EKの北海道クイズで自分で出したはず。よしもういいや。お弁当も食べ終わった。イエイ。みゆちゃんのお肉一個いる？いらない。いりません。いりません。あ、そう、電車賃さ値上がりしたよね。うん、そう、今日行き方調べてたらいつもよりなんか20円ぐらい高くて、え、間違えたと思ったら多分値上がりしててめっちゃショックだった。別にそんなショックじゃないけど、ちょっとなんかいつもね生産書書いてる時とかさ、でなんか大体値段覚えてるからさ、その値段で書いちゃうじゃん。でも値段変わったからさ、お、足しびれた。うわー、しびれてる。やだ、20円くらい上がったよね。まあ難しい感じはいいとして、今日からだったんだね。ダイヤ改正だって。何がどっちなの？同級生はいいって時刻表も変わってんの。あ、それはもう別にいいんですよ。もしさ、うん、同じさ学校にいたら仲良くなるタイプだったと思う？わかんない。でもさ、くっつきそうだよね。そうか、うん、そうでもないんじゃない、わかんないけど。交通費高くなっちゃった。そうね、高くなっちゃったんでちょっと困る。はあ、困っちゃう。ゆきなんから話しかける？友達作るとき。いや、いやいやいや、話しかけないの？え、わかんない。人、時と場合によらない？別に。え、あ、でもさ、あれ開通したよね、東急東横線。ねえ、もう電車の話いいよ、わかんないよ電車。いや、どうせ電車乗るやん。え、待って、リップあった。
今日一番おもろかったのがのんちゃんがなんかコンタクトつけてるのになんか度が見えない、これは不良品だとか言ってたらなんか 両目に同じやつつけててそれは見えるわけないわ。かわいい。相鉄東急東横線新横浜駅、あ、そう、なんかそう、それが通ったんでしょ。なんか1本で行けんじゃないの、東京から。快速になった。あ、ひろきさんありがとうございます。桜餅、マジ桜餅食べたいの。そう、セブンイレブンで売ってた。セブンイレブンで売ってたから買えばよかった今日。でもセブンイレブンないんだよな別に。で、あるか、駅にある。私このリップが意外と合ってることに気づいてしまう。なに、お早くお弁当食べな。スプナでええやんってなってます。なんで、あー、ちょっと難しいことは分かんないんですけど、何線を使ってるかも内緒なんですけど、私は別になんか適当に行けば家帰れるんで。いちご大福パイ、そうだよ。去年は何、あ、桜餅だったな。え、でも私去年の桜餅パイでよかった。桜餅パイがいい。桜餅のさ、歯の部分食べる？食べる食べる、めっちゃ食べる。うん、セブン派なの。いや別にコンビニ全部行きますよ。ミニストップも好き、どこもでも好き。話の変わり方は女子感があるらしいよ。やだ、適当危ないとか言うじゃないですか。私めっちゃ調べますからね。この前真中さんとめっちゃ電車調べてた、2人で。なんで？たまたま会ったから。うーん、波動の帰りに、解散した後に。毛づくろいって言われた。でもなんかさ、何何線って言われるとさ、わかるけどさ、ね。ゆきさん独り言感えぐい。え？だってショールームって独り言やん、ほぼ。ほぼ。東急東横線とかさ、自由が丘とかでしょ。難しい。まあ、めぐみんさんとご飯行きましたよ。早く着くのさ。ゆきさんがさ、そうやって先輩に話せるさ、うん、話しかけれる秘訣は何で？え、なんか共通点があるから。あ、そういうこと？そう。何が共通点かは言いませんけど。もうすぐ終わんなきゃ。やばい、もうすぐ終わんなきゃ。そうだ。ライブランキング。ちょっとめっちゃさ、みんなのコメント一生喋ってて草とか言われたよ。やめて。そんなこと言わないで。私これが普通なんですよ。コメント読めなくてごめんなさい。もぐもぐゆきたん配信でした。そう、元日は。何？すっごい遠近法で食べられてたよ。逆だけど絶対。あ、さっき公園入りました。ありがとうございます。めぐみんさんと同級生ですよ。ということでお話し会も、もうちょっと落ち着いてる時もあれば喋ってる時もある。仲良くなったらもっと喋る。あれで会いましょう。公園で会いましょう。ということで公園で会いたいと思います。お弁当が映る。ライブランキング読みます。ライブランキング読みますね。私もまあ確かに私大学生なんで、イエイ。そろそろ新学期。15位ミントミンティーさん、ありがとうございます。じゃあランキングを読みますね。え、でも多分さ、1分微妙な時間にはめ、はめたから急いで読まないとやばいよ。13位ヤスさん、行きます。13位たけしさん、ありがとうございます。はい、12位ダライヤさん、ありがとうございます。9位ケネツさん、11位おーちゃんさん、ありがとうございます。10位ゆきたん、ありがとうございます。8位泉さん、ありがとうございます。7位ゆるちゃん、ありがとうございます。9位えいちゃさん、ありがとうございます。おたきらさん、ありがとうございます。5位なりくーさん、ありがとうございます。8位ともたんさん、ありがとうございます。7位ココリコさん、ありがとうございます。2位アッキーさん、ありがとうございます。6位あゆちゃん、ありがとうございます。5位大吉さん、ありがとうございます。4位ひろたかさん、ありがとうございます。夜公演も楽しみたいと思います。3位ゆさん、ありがとうございます。あの配信とか2位大輔さん、ありがとうございます。ちょっと待った、ちょっと待った、今変わったよね。ありがとうございました。今変わりましたよね。これまたゆきたんとコラボするね。1位ひろきさん、ありがとうございます。ねえゆきさん、ねえねえ、なんですか。コラボするよね。するするしちゃうよ。ゆうゆうさん、ありがとうございます。たくさん
桜の花びら。ほとんど無音さん、ありがとうございます。今日から6時ですよ。今日から6時じゃない、今日は6時からです。ゆるこめ変わったねって言われちゃった。ちょっとなんか今日すごい後ろが変わってる影かな。いや、入れ替わっただけですか。これこれ入れ替わっただけだからちょっと許される、許されない。こいつ普通に見たら出てない。2人ずつ縮小だって。私の方が画質いって。イエーイ。じゃあユキターンの方、ミュウの方も。ちょっとどっちこっちから？ユキターンの方から。ちょっとこのポーズ以外できない。あ、いた。イエーイ。はい、次。恐れた恐れた。キャーということで、ありがとうございました。やる公演は室長さん限定公演なので、室長じゃない方はあの今から室長になりましょう。今からなりましょう。はい、ぜひなってください。待ってます。いいな研究所、よろしくお願いします。お手紙も待ってます。バイバイ、切ります。ありがとうございました。美人になったね、だって。誰目線ですか。ありがとうございます。切ります。バイバーイ、ありがとうございました。また待ってます。夜公演よろしくお願いします。あ、なんか来た。ありがとうございます、ゆゆゆゆさん、ありがとう。切っちゃった、みゆも切っちゃうよ。バイバーイ。